ラウル・ジョバンは、カナダ出身のテノール歌手。本名は、ジョセフ・ロメオ・ジョバン。ケベックシティの生まれ。ルイ・グラベルと、エミー・レ・ラ・ロチェレに声楽を学んだ後、1920年代後半に、パリに留学し、ディスタンビルルセ・プジント・アビー・シェローに支持した。1930年にパリ・オペラ座で、シャルル・グノー、ロメオとジュリエットのティボルト役で、オペラ歌手として、デビューを果たし、 1939年までパリオペラ座に所属した。1937年からオペライコールコミック座にも出演するようになり、コベントガーデン王立歌劇場にも客演した。1940年から1950年までメトロポリタン歌劇場に登場し、1946年からは再びパリオペラ座の舞台に立つようになった。1957年に ケベック州へ戻り、ケベック音楽院の教授として、更新の指導に当たった。1961年から1970年まで、同音楽院の取締役を務め、1970年から1973年まで、ケベック州自治体の文化コンサルタントを務めた。1951年にレジオンドヌール君賞のシュバリエ賞を受賞した。 1967年には、カナダ勲章のコンパニオン章を受賞している。1974年、ケベックシティにて没。 h t t p m i l l i l i t r e n a c s o u r j p a r t i s t 3 4 8 h t t p s w w w c o l l e c t i o n s c a n e t a g c a 4 7 m 1 5 3 8 1 e h t m l ありがとうございます。